乾杯。紅茶入れ。今日は、豚骨鍋スープを使って、
いただきます。そして淡麗で食べていこうと思います。よし、じゃあ乾杯。きれいにいただきました。ごちそうさまです。ごちそうさまでした。はい、明日は、起きる頃にはもう雨が降っている予定なので、片付けと、焚き火台はちょっと車内に持ち込めないので、濡れてしまってもしょうがないかなというところで、明日帰る時に灰を捨てて、で積んで洗うのは家に帰ってからにしたいと思います。ということで、車中泊こんな感じで、車内に全部荷物を入れ込みました。はい、ちょっとですね、この、昨日買ったこのエジソンランプ、この感じがですね、ちょっと、これだとわからないのかな。ちょっとこっちの位置に置いてるので、自分がものすごい影になって、怖い感じになってしまっているんですけども、とてもいいです。この LED ランプ気に入りました。レアボーンっていうメーカーなんですけども、ナイフがですね、私の持ってるナイフなんですけども、ちょっと近くのホームセンター、違うな、スポーツ用品店みたいなところがありまして、でそこで、キャンプ用品が売ってて、そこでナタとナイフを買ったんですけども、まさかのナイフがベアボーンっていう同じメーカーだったんですけども、なかなかこのメーカー気に入ってしまいましたので、これからチェックしていこうかなと思っています。じゃあ、今日はですね、もうあとお菓子を食べたりとか、ゆっくり過ごして、就寝に就きたいと思います。で、明日なんですけども、もう、雨が降って、朝ごはんとかも、キャンプ場で食べるっていうことはしないと思いますので、今回の動画はこれで終わりたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントぜひお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。うわー、真っ暗。全く見えん。いいや。